はい、本日は第2回ダイブコーヒーカップ品評会の、開催で小政子さんにお邪魔してます、はい、本日はよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい、開催にあたって一言ずついただきたいと思います。お願いします。それでは小政子さん、はい、はい、第2回ということでですね、うちとしても気合を入れて、出品させていただきました。出来栄えの方もとてもよくできてるんじゃないかなと思います。飼育の方は浅田くんが頑張って飼育してくれたので、ちょっと一言。はい、お願いします。浅田さん、はい、飼育担当した浅田です。2月の後半からですね、約2ヶ月間、飼育してきました。炭も、出て、変わり映えした、面白い鯉がたくさんいますので、これから審査していきたいと思います。はい、それでは今日は従業員の方全員で審査していただける、ね、はい、ということなので、和気あいあいと、はい、小政子さんっぽくいきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。はい、それでは、ダイブコーヒーカップ品評会お願いします。じゃあ見ていきたいと思います。はい、ね、だいぶ炭出たね。はい、出ましたね、だいぶ。こちらは白写りだけを集めました。うん、白写りだけの審査って難しいですね。うん、白地は綺麗ですね。抜け取るのが生です。はい、この中から残りますよ。はい、なかなか難しいですね。品評会っていう見方で言うと、はい、上げていきましょう。しっかりきましょう。今日は従業員の方全員にやっていただくので、じゃあこれから選んでいいですか。いいよ。そうですよ。どんどん。じゃあ私が一番に選ぶのでこれを。はい。はい。いいね。色地が綺麗だね。はい。はい。次岡君。はい。俺が選ぶのはこれです。あ、炭の質が。はい。いいと思います。俺もこれ好きです。これ選ぼうと思った。はい、はい、ここ選ぶ鯉はですね、結構似たり寄ってる感じがありますけど、僕はこの仕上がりがいい鯉がいいなと思ってます。投げるのがいっぱいおるやんこれ。難しいですね。難しいですよ。こういうのがよくおる。浅田さん、どの辺に注意して飼育はされたんですか。飼育はそうですね、やっぱり搭載なんで、こう炭が変動しやすいので、あんまり温度を上げるとやっぱ炭がちょっと引いてしまうので、あんまり温度を上げすぎずに飼育しました。なので今回はほとんどの鯉が炭が出てると思います。そうですね、しっかりしてますね。はい、これもはっきりですね。今何本上がりました？5本？今6本。これも上げたいっていうのがいれば上げてください。これも気になります。はい、だんだんもう、いやちょっといっぱい上げすぎちゃうね、うん、これね。そう、逆に上げすぎると次上位決めるとき難しいですからね。難しいね。うん、あ、でもこれは上げてあげたいっていうのが、うん、は上げましょう。
っち行こうか。はい、それではこのまま行きますね。はい、はい、それでは、白写り以外のちょっとこれ移動してもいいですか。はい、はい、こちらは昭和とクジャクのプールになります。いいよ、誰からでもいいよ。ほうほう、はい、クジャクの顔で上げますか。やっぱりこれいきましょう。はい、これいいですね。頭とても色光ってるね。光がいいです。これ伸びもいいんですかね。他のやつより一回り大きいですね。そうですね、やっぱりクジャクは他の品種に比べるとやっぱ伸びはいいですね。難しいですね。決まってないけど、今日は段取りがいいかな。絶対1番2番3番決めるとき割れそうですね。割れますね。確実に割れますね。はい、今回は5人の方で審査してもらっているので僕は参加しません。従業員の方で審査してもらおうと思ってます。入ろうか、うん、入ります。6人でやりましょう。上位だけは僕もちょっと上位候補を後で見させてもらいます。ゴーちゃんどう、さっきの分かるかですね。小さい。どうでしょうか。ちょっと候補が増えすぎるね。増えると割れるよね。割れるし、候補のプールが分かりにくくなるので、まあ、上位に入るだろうという声でお願いします。賞が何個あるんかい。1位、2位、3位、はい、あと一応特別賞が2本、だから、おもさこさん5本、入賞5品、はい、いやあげたいけどよ、こんなもんにしとく。どうですか今10本ぐらい上がった。今何本ですか。10本です、うん、数としては、まあ、それぐらいがいいのかもしれないですね。あとこれもっていうのがいたら、ちっちゃい賞をあげてみてください。はい、はい、じゃあこんなところで、はい、それでは一度止めて、はい、候補の方を僕も確認したいと思います。はい、候補、上位候補のプールに来ました。私も審査に参加するということで、今どれを1位に上げるか今決めさせてもらいました。皆さん決まりましたでしょうか。はい、はい、ちょっと難しいよこれは。はい、ちょっといい声がいっぱいいるので。いや難しいですね。だいたい今5分ほど見てもらいました。決まりましたでしょうか。はい、いいですか。じゃあ指さすんですか。指さし一斉のねと僕が言うんで、はい、同時に1位だと思う鯉指さしましょう。はい、いいですか皆さん。はい、それではいきます。せーの、これ出てこい。あ、いや割れた。これですね。これと、これの2匹に割れました、ね、もう1匹さ、あ、もう1本これ、はい、ゆうちゃんこれね。はい、はい、それでちょっと3匹こう上げてみる。上げてみようか。じゃあ1位、あ、いやいや、網でいい、網でいい、うん、行きましょうか。これとこれましたか。この3本が今1位の3票、2票、1票なので1票の鯉はちょっと外させてもらいます。じゃあ外して、それをこれで決戦ですね。じゃあ決戦ですね。
いいですか。それでは最後は、はい、4票取った方が勝ちということでいきます、はいはいはい、なのでということは土井さんが決めたら決まるんじゃないでしょうか。そうですね、はい、まあ、まあ、指さしましょうはい、いきますか。じゃあみんなでもう一回、はい、いきますよ、はい、せーの、これこれだね。でこちらですね。じゃあこれってことは4でも2票入ったのでこれが2位でいいのかな。決戦まで行きましたからね、よろしいでしょうかね。まあ優勝、あ、じゃあでも、まあ、これですね、優勝決まって、はい、もう一回じゃあ優勝移動します。そして2位は話してもう一回やりましょう。2位もう一回やってやろうよ。もう一回やりましょう。そうですね、4票入った人がそれを選ぶとは限りませんからね。それがいい。はい、僕も今もう一回動画を撮影しながら見てます。こう分け合い愛感がいいですね。どうですか、1位が決まりました、2位が決まりましたでしょうか。はい、いいですか、はい、この残った1位を外した鯉で一番綺麗だと思う鯉、はい、いきたいと思います。いきますよ、はい、せーの、ね、これ、お、ちょっと待ってください。はい、分かれた、ね、また分かれた分かれたね、分かれるね。これこれ、うん、これか、ヒロさんの、ヒロさんの、うん、なん で, で, なのでこっちが2票、2票、こっちも2票、はい、これが1票で、あともう1票は、いや、で、6票あるはずだから、あ、大宮さん、僕これじゃあ3じゃん、3、これが3、これが2、1、あ、なので、はい、1は外します。はい、そしてこの2票で、はい、わかりました、いいですか、はい、いきますよ、せーの、こっち、これが4票か、4票ですね、はい、じゃあこれが第2位です、2ですね、第2位、はい、はい、他の生産者さんにはないこの雰囲気が面白いですねうわ、3位もまた割れそうだな。割れますね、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 はい、割れました。ちょっと待ってください、難しい、難しいね、難しいですね、はい、決まりましたよよろしいですか、はい、はい、私はいいですよ、はい、はい、じゃ品評会という観点があっていいですね、はい、はい、いきます、いきます、せーの、はい、あ、これも分かれた、え、な、俺こっちな、俺クジャク、おー、はい、で、俺これ白鶴、ちょっと、はい、で、これと僕、はい、それと、おそれとクジャクが一票、クジャク一票かな、3匹あげて、どれ、これ断毛です、深くんこれ、はい、これが3票、3、2、1、じゃあ1外します、1外します、残念、1外します、はい、じゃあこれで第3位の決戦投票ですね、はい、それでは第3位いきたいと思います、はい、いきますよ、いいですか、はい、はい、せーの、これ、こっち、あ、こっち、お、ちょっと待って、大きい方、じゃあこれは大宮さんが入れた方に、あの審査委員長、審査委員長なんかすごい、それはあの責任重大ですが、いやいや、審査委員長大宮さんが、はい、どっち、こっち入れた、はい、小さい方です、はい、もう墨模様で、はい、第3位こちらにさせていただきます。もう少しこちらもいい声なんですが、はい、前半に墨があったら大きいですね、はい、審査委員長、これが、第3位ですね、3位、ね、ここまで白熱するとは、いや、白熱しますね。そしてここからはあの特別賞を選んでいきたいと思います、はい、特別賞に関してはその品評会ではないので、あの自分の好きな鯉ということで、はいはい、これはやっぱ重さ子兄弟に1本ずつ選んでいただきたいなと思います。これどんな副賞があるんですか、まだ決まってないです、はい、あの、はい、基本あのあれです、クーポンです、はい、はいはい、いやそうすると、はい、その
今綺麗というよりは好きな鯉でいいです、うん、特別賞なので、俺はやっぱクジャクですね、クジャクですね、それをじゃあ特別賞、特別賞クジャクですね、一匹にあげましょう、綺麗ですね頭も、うん、綺麗、うん、よく光ってます、皆さん奥さん行きましょうか、僕ずっとねこれを押してたんですよ、この白写りを、はいはい、なんでこれはあげてあげたいんですけど、はい、もう一匹入れてもいいですか、はい大丈夫ですよ、じゃあこれを白写り、そうですねずっと押してましたもんね、はい、2位から、はい、これをあげてもらって、はい、じゃあ特別に1匹ちょっと増やさせてもらいます、はい、昭和がね僕すごい好きなんで、この昭和まだ炭出たらいいですね、いい縦鯉ですね、まだね炭が出てないので、はい、上位には入れませんでしたが、なんでこれをちょっと特別賞にあげていただければと、はい、紐用は高いしですね、はい、はい、これも特別賞にさせていただきます、じゃあ上位入賞最後取りたいと思います、これが 1,2,3 位、特別賞になりました、購入者の方おめでとうございます、おめでとうございます、最後に品、はい、評会をやって、はい、ですね今、6匹、入賞5位を決めさせていただきました、これから、まあ、第2回なんですけども、また第3回もあると思いますので頑張りたいと思います、でその前に、4社合同の全体総合優勝を後ほど決めますので、ちょっとぜひ上位に食い込めるように頑張りたいと思います、はい、はい、本日はありがとうございました、はい、ありがとうございました、ありがとうございました皆さん、ありがとうございました。